どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日は過去の環境デッキ復刻シリーズー。というわけで皆さん、シーステルスアタックというカードをご存知でしょうか。この最強カードね、海が存在する場合、なんかレベル5以上の自分の水属性モンスターがなんか相手モンスターと戦闘がダメージステップ開始し、そのモンスターを破壊するっていうね、対象を取らない破壊という、これがついてるんですけども、昔はですね結構強かったんですよ、城塞クジラで。いつの間にかコズミックサイクロンがめっちゃ増えまして、だから自然と死んでいったっていう悲しみを背負っているデッキなんですが、今回はコズミックサイクロンだんだん減ってきてるんですよね、今環境的に。言うてサンダードラゴンとかオノマトとか、要はバックあんまないデッキが増えてきてるんで、コズミックサイクロン腐るっていうことも結構あるんでね。だから今日はですね、そのコズミックサイクロンが少ないという環境を生かして、こいつなんかワンチャンいけんじゃないかなって思って、ちょっと復活させてきました、城塞クジラちゃんデッキを。で、新しいギミックはほとんど入ってないんですけども、これが入りましたね、カッターシャーク。これ実は微妙にシナジーあるんですけども、まあ、そもそもエクシーズモンスターはシーステレスの対象になりませんので、そこのシナジーは一切ないんですが、カッターシャークは自分のフィールド上の水属性モンスター1体を対象にして、そのモンスターとカード名が異なる魚属モンスター1体をデッキから、特殊召喚できると。微妙にシナジーあるのは、そのマーメイル、ディディクアビスを、特殊召喚して、こいつレベル7なんですよ。こいつを対象に取ると、一応デッキから城塞クジラが出てくるっていう、一応ギリギリシナジーがあるっていう感じですね。まあ一応アタッカーとして見てますけどね、ほとんど。で、この城塞クジラ自体が、効果でね、シーステルスセットできるよっていう効果とか、あと水属性モンスターが対象になったら、なんか無効にできるよっていう効果あるんですけども、これがこいつから出してくると、その効果発動できないんですよ。このターン、この効果で特殊化しました、このターン、効果発動できないっていう制約がついちゃうんで、だからそこはちょっと相性悪いんですけども、これは単純に、まあ、申請すべきしてるとき、先行とかで、すべきしてるとき のカッターシャークからこいつ出してくるとか、あとはまあ単純にアタッカーを用意するっていうね、結構ね、アタッカー用意するの大変なんですよね。シーステルスデッキって横に並ぶのが結構難しいっていうのもあって、なんで、この辺のモンスターを使って、まあ、エクシーズモンスター立てながら、クジラも立てながら戦っていこうかなみたいな、そんな感じのデッキになってます。でマーメイルギミックなんで海洋が入ってると結構強いんで、まあ、海洋ギミックバチコリ入れてるのと、こっからね本当はランタンシャークとか出してきたら強いけど、ちょっと枠がなくてマーメイル入れとくしかないんで、このこいつが入ってるから、ここからリクルートしていきたいとかできるんでね。なんで、まあ、アクティニアはこんな感じなのかなと思ってます。で、まあ、リミット2の枠なんでもいいんだけど、まあ、一番強い高活の落とし穴。まあ、これ永続なんでね。なんで、高活の落とし穴が一番いいかなと思って、高活にしましたと。言ったところ。はい。早速ですね、シーステルスアタックデッキ、久しぶりに使って、まあ、そんなに強くはやっぱりないですけど、やっぱ僕好きなんですよ。クジラちゃん。カジキロータが好きなんでね、気合の始まりが。早速やっていきましょう。デュエル、スタンバイ。好きなデッキを使うのが一番、そう、大事。さあお相手の方、採用高間選手、よろしくお願いします。デュエル3倍絶対運命力、もうそのさ修正、まあでもリミット5の構築だったら別にいいですけど、だから絶対運命力ってリミット5ドローできなくなるんで、この時期にさ、もうマジでさ、この初手カップ、ふざけてんだろ、ざけんな、ざけんな、このなんか修正される予定のこうさ、その割烹ベースをさ、がっつり積んで、そのリミット前のデッキぶん回してるやつ、俺一番イラつくわ。わかる気も、この気持ち。めちゃくちゃイラつくわ。ふざけてんだよ、これ。カップ2枚とか、いやもう理不尽すぎるだろ。どっちだろうな、結集だったら、使わせた方が多分いいから、こうした方がいいですね。で、これを破壊していきましょう。で、ディニクアビスの効果発動。で、ディニクアビスの効果で、これね、カッターシャークでね、あ、インが切断か、オッケー。了解。カッターシャークの、効果で一応レベル7がいるとね、デッキからクジラ出してこれるんですよね。一応ね。そういうシナジーも一応あると。まあ、要は横に3体モンスターが並ぶと。で、シーステルスセットできないんで、シーステルスアタックとスビーてる場合はそのコンボをするパターンも、まあ、そこそこあるんですけども、さあカッターシャークの効果でアビスパ福岡を特殊召喚で、アビスパ福岡は効果が無効になっていると。カッターシャークこれ効果無効になってなかったら強すぎるから、まあこれはしょうがないみたいなところだね。これさあハンドにもしかしたらあるかもしれないから、これ普通にイビリチャーメローガイストでいいんじゃない。これデスペラードいるかもしれないんで、
で、これでデッキ戻しちゃったらいいんじゃないかな。さあ、OK。で、メローガイスト効果使って、オーバーレイユニットを一つ使って、デッキに戻すんで、デスペラードは出てこんということよ。はっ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 は。これが、サメちゃん、まあ、サメちゃんじゃないけど、マーメイル海洋サメちゃんデッキの実力よ。相手を破壊することだけ、ふざけんな、ふざけんな、マジで。理不尽だって、このアドさ。おかしいもん。あ、出てこないのはラッキー、ラッキー。出てこないのはありがてえわ。危なかった。で、カッターシャークを召喚していく。カッターシャークを召喚していく。さあ、カッターシャークの効果を発動。カッターシャークの効果によって、カッターシャーク自身を対象にとって、アビスタージを特殊召喚。で、バトルフェーズ入って、これね、横並んで、銀河切断があるんですよね。アイテムデッキって。だから、ね、あんまりね、その、一体にしちゃうのあんま良くないんですよね。なんで、なんか横に並べまくって、展開していくのが一番いいかなっていう、いったところ。カッターシャーク、そこまで相性良くないんだよな。その、このシーステルスデッキに。効果無効にしてくるんでね。さあ、です、ボムスパイダー特殊召喚でレベル7シンクロね、OK。しょうがない、それは。いやー、もう理不尽なもん、カップベース2枚 してドローもして、因果切断セットして、で、因果切断でさ、デスペラードを捨ててさ、デスペラードの効果でまたカード持ってきてさ、どんだけアドバンテージ稼ぐんだよ。ふざけてるよな、マジで。あのデッキ今まで許されてたのがおかしいよな。今まで許されていたの意味不明ですよね、本当に。なんつえな。どうしようかな。クジラさん来た。クジラちゃん来たか。クジラちゃん来たのは結構でかいな。重装兵セットからの、こうですな。こうしてこれ横にして守備表示で特殊召喚すると、サイフレームで飛べないんで、サイフレーム攻撃表示ができないんで、で、クジラの効果で、システルスアタックをセットするということでございますな。さあどうする。そいつ機械族じゃねえから結集できんだろ。さあどうする。因果切断なんか一番ありそうだけどな。一応ね、あの水属性モンスター1体のみを対象にするカードの効果は、クジラちゃんの効果で無効にできるんで、まあ、例えば因果切断の効果とかは、クジラの城塞クジラのね、無効化効果があるんで、聖杯か。それは無効にする、それは無効にする。どっちにしても切断あるかな。まあ、切断されてもそんなに、ああるか。なるほどね。はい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 、はい、あ、でも言うて相手もリソースほぼ使ったんで、で、シーステルスセットして、で、OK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 。 いや、言うてですよ。言うて相手もきつい。ハンド1枚は言うて相手もきつい。ツインバレルとかでシーステルス破壊するのやめてほしい。神ゲーだ。あっぶねー。理不尽すぎる、マジで。カップ2枚で負けてるの、マジで反省しろよ、お前。さあ、お相手の方、ヘルカイザーリョウ君、よろしくお願いします。ビュール3倍。あ、ハンドはいいですね。結構いい感じ。やっぱね、結局ディニクアビスなんだよね。結局ディニクアビス、こいつが本当に一番強い。さあどうする。セットで終わるか。セット終了か。セット終了はいいぞ。よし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 、オッケー。壊ない。あー、これも強い。さあ、ディニクアビスの効果を発動。海洋の狙撃兵を墓地に送って、海洋じゃない、マーメイルディニクアビスを特殊召喚し、ディニクアビスの効果も発動していく。さあ、ディニクアビスと狙撃兵の効果がチェーンを組んで発動。こうですね。で、こうして、で、アビスコーン、アビスコーン。くっそ、チキショー、アビスコーン、くっそー。こうするしかねえ。こうするしか俺の道は残されていねえ。アビスコーンきっちりぜ。狙撃兵が恨めったぜ。あっちなんだろうな、あの左側オーバーフローかなんかかな。まあ結構嵐とかいうブラフも可能性あるな。あ、そっちが嵐か。それなんだ、それオーバーフローかな。
あ、サイバーロードフュージョンか。なるほど。サイバーロードフュージョン。うわ、まあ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 、新ステルス破壊されるのは全然いいですね。コズミックサイクロン最近なんか、サイバー流デッキ入ってないんですよ。だから、海、あ、今弱い弱い、コア引いてない。コア引いてない。今がチャンス。今がチャンスですよ。今がチャンスです、これ。今ちゃん。でもな、これ、狙撃兵2枚にすると死ぬんだよな。狙撃じゃねえや、クジラ1枚にすると死ぬんで、アビスタージ効果発動をしていいな、アビスタージ効果発動して、で重装兵捨てて海洋の狙撃兵を回収してくる。で重装兵の効果は意味ない。これクジラ出しちゃうと死にそうですよね。最悪フュージョンサポートから、うん、なんか、あ、でも打点で抜けないか。打点で抜けない。出してもよかったけど、まあでも言うて、アビスリンデがさすがに多分強いと思うから、あ、オッケーオッケーオッケー。コア効いてないことを祈るのに、あとは、サイバル容疑。オッケー。ギリギリなんかコア効いてないから耐えてる。フュージョンゲートオッケー。いや、耐えてる。これなん、あの伏せが何かによるな。サイバレティックオーバーフローだと、どっちにしても負けなんで、これはアビスリンデに頑張ってもらうしかないね。アビスリンデに頑張ってもらうしか道は残されてないと思う、俺には。オッケー、それも破壊されたら別に。あとでシーステルスで発動し直せるんで、それは別にいいんですよ。で、キメラデッキランページドラゴンの効果で、デッキからサイバードラゴンもめちゃくちゃ送って、でめちゃくちゃ連打してくるっていう効果。で、さらにフューチョンゲート効果、墓地のサイバードラゴンの除外かな。あれなんだろうな、あの伏せ。いやでも、サイバーロードフュージョンでも、サイバネティックオーバーフローでもマジで負けなんですよ。結構きついっすね、あれ。結構きついっすね。結構きついっすわ。普通やばいっすわ。あれなんだろうな。死波32、そうで3200になっちゃうから、キムラテックオーバードラゴンが。あ、でもまだし、あれか。言うて知らないか。知らないわ。多分。サイバーロードだったら。オーバーフローだけマジでやめて。オーバーフローガチできつい。ちょ、オーバーフローマジでやめて。オーバーフローマジでやめて。なんで殴った？オーバーフローマジでやめて。オーバーフローやめて。危ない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 。うわ、でも狙撃兵かな。狙撃兵。狙撃兵で。今だってあれだもんね、キメラデック出しても相手勝てないから、こうするしかなくて、で、クジラですね。さあ、いけ。リニックアビスと、狙撃兵をリリースして、城塞クジラを特召喚するんじゃい。城塞クジラの、間違えた。狙撃兵の効果発動じゃい。城塞クジラの効果も発動じゃい。デッキからシーステルスアタックを。いやー、やっぱりサイバーロードか。ですよね、サイバーロードは。とキメラテック出しても多分今のターンでは勝てないから使わなかったっていうことですよね。まあでもサイバーロード打ったら全部のカードが吹っ飛んでいくんで、まあそんな悪いことじゃないね。キメラテックオーバードラゴンは OK、 全然問題ない。4800強すぎる。で、こうしといて、いやシーステルスだって突破できんでしょ、そんな簡単に。でターン終了して、でドロフェコズミックがないことを祈って、あれっすね、これ発動シーステルス、シーステルスアタック。やめてやめてやめてください。あ、なさそう。コズミックないね。大丈夫だ。じゃあこれ抜けないだろ、これ抜けないだろ、その簡単に。言うてですね、このシーステルスアタックっていうのはね、相手のモンスターとレベル5以上の水属性がモンスター戦闘を行う場合は、相手のモンスターを一方的に破壊できるとかいう、バチクスやべえ。フュージョンゲート OK、 大丈夫だ、耐えた、よし、いけるぞ。あとは重装兵を召喚しておけば俺は知らねえ。ボケがシーステルスアタックを舐めるなよ。よーし、奇跡の勝利きた。さあ、お相手のことはセットデルタアクセル。いいね、セットデルタアクセル。いやー、いいですね。アンチョンギさんは素晴らしい。本当にサイキックリキュータ。ほっ、おら、サイキックリキュータ。なに、セットデルタアクセルでサイキックリキュータといえばバスタービースト。ほっ、
これ私もですね、動画一応作ってはあるんですけど、バスターモード、なんかバスターモードテックジーナスバスターモードゲームのデッキかな、それからレッドデモンズスラッシュバスターゲームのデッキかな、ちょっとわかんないですね。レモンも出せますからね、スラッシュバスター。これエンザンギマグマ、あ、これは動画を見てくれたぜですか。あー、はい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 、進行に乗れた。あ、強いですね強いですね、強いですね、それ強いですね。あー、はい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 、強いですね。で、ブレードガンダーですね、ブレードガンダー、刃物銃器、刃物銃火器、天才未来回廊、刃物銃火器を特殊召喚で、設置三角加速を発動、そして天才未来回廊、レシプロってなんだ、レシプロってなんや、レシなんちゃらトンボを特殊、特殊召喚で、トンボとトンボに、火山の、岩石をチューニングし、あ、チューニング、あ、やば今度してやろうと思ってるんですよ。英語禁止テックジーナスっていう、英語禁止テックジーナスデッキ回すっていう曲をやってみたくて練習 してるんですけど、この未来回路、棒大砲です。天才未来回路棒大砲です。いやー、これ絶対スラッシュマスターじゃん、やばくないスラッシュマスターって。どうしよう、これでも捨てるしかないか、効果で特殊召喚だからさ、効果で特殊召喚、これ意外といけるっていう説あるな。効果で特殊、城塞クジラは、効果で特殊召喚してるし、あとこのなんだっけ、ディディクアビスも効果で特殊召喚してるんですよ。だから多分止まんないんじゃないかな。これセットして、要は通常召喚とかはしちゃいけないんですよ。なんですけど、これで効果で特殊召喚してるから、これ多分いけると思う。これはね、ハルバードキャノンでは止められない。で、城塞クジラの効果はどう、城塞クジラの効果によってシステルスアタックをセットするぜ。いや、これは強いぞ多分ね。いや、これシステ抜けないと思う多分俺。あ、でも清掃があるか、清掃があるから、清掃打たれるとちょっときついか。やっべ、まあ、ちょっと清掃だけないことを祈るのみ。多分一枚はバスタモーだと思うんですよ、あれ。で、多分なんとかなると俺は読んでいる。で、ハルバードキャノンはぶん殴っても大丈夫だから、シーステルスがあるんで、多分結構相手意外と要求値そこそこ高いぞ。清掃かなんかないと多分無理だぞ。さあどうする、レクチナスハルバードキャノン、いいのか、殴って。清掃あんのか、清掃あんのかな。いや、清掃ありそう。あ、そっちそっち、一番辛いの来た、無理なんだって。それだけはちょ、このデッキそれだけマジで無理だろ。ちょ、許してください、ちょ、許してください、許してください。ヤース、やめろやめろやめろ、強すぎる。なんでよ4500って。